こんばんは、島袋さん。沖縄の風景ですね。なんか懐かしいなと。一昨年だったかな、最近行ったのは一昨年ですね、伺って、沖縄には、ね、30名ぐらいの方が私のことをお迎えしてくださって、まあ、速稼塾の塾生さんがいらっしゃるんですよね。いや、2泊3日の旅だったかなと思いますけども、うん、姫百合の塔も行ってですね、なんかそのいろいろテーマパークがあるんですね。で、エイサー隊も見ちゃったりなんだかしてね、すごく楽しく過ごさせてもらいました。で、これというのもね、その沖縄に塾生さんがいらっしゃるからだなと思います。また伺いたいと思いますけどもね。それで島袋さんとの対談ですけども、はい、もういつでも OK というかね、Zoom というものを使いますんで、特に YouTube は必要ないんですけども、ただね、これから島袋さんがビジネスをやっていくんだったら YouTube は絶対なんですよ。 YouTube なしにビジネスを成功させることは YouTube をやってるのに比べて100倍以上難しいですから、まあ、YouTube をやればいいんじゃないかなと思います。そしてね、 YouTube で何を話すかなんですけども、これはね、もう下手なうちからやらないと上手にならないです。上手になるのを待って、それから上手になったら話そうかなと思ったら永遠にその機会は来ないんで、まずね、手持ちのカードで勝負することなんですよ。まあ、その第一発目として対談をご利用いただければいいんじゃないかなと思いますし、またね、日程など時間など調整できればなと思います。で、対談の内容はこちらである程度そのね、事前通告っていうのをしますんで、まあ、あらかじめね、答えを考えておいていただいて、それを私が尋ねる、そして島袋さんが答えるっていうふうな、こういうような形でやれば、多分ね、一人で話すよりも、まあ、テンポよく進むと思うんですよ。まあ、それを第一発目にやればいいんじゃないですかね。で、それからその動画の中で、そのズームのライブの中で、まあ、私がね、何もないところから、というか、マイナスから、どのように、立ち上がっていったのかってことをね、お話しできればと思います。まあ、今ちょっとだけお話しておくと、40歳になってから私パソコンをね、始めたんですね。まあ、それまでも全くやってないかって言ったら別にやってないことはなかったんですけども、ただ今ほどは全然できてなくって、まあ、特にアフィリエイトとかね、ホームページを作ろうとかっていうのは、まあ、考えたことなかったですね。まあ、今はほとんどのことがまあできますし、 YouTube もね、たくさん撮らせていただいてるんで何でも来いなんですけども、私もね、最初から何もかもできたわけではないんですよ。最初はできないなりにまねっこでやってみましたね。もう最初のね、 YouTube のね、アップロードなんてひどいもんでしたからね。まあ、でもいいんですよ。アップロードをすれば少なくとも0人ではないんですよね。1人は必ず見るんで。だからそういうところから始めてみるのはいかがですかね。とりあえず旅に出ようと思ったら靴を履くでしょ、だからその靴を履くところから始めていきましょう。目的地は玄関を開けてから決めればいいと思います。それではまた。